最新型やないのあれ。ヤマハだったかな。だから聞こえやすいように。海外のサイレン近くなったんですね。怪しいよな、これなんかみんな言ってないのが怪しいよな。で止めとるもんね、だって。はい。そうですね、絶対そうだ、絶対見に行きますね。だから多分ここに行かすと暴走運転するから多分、あ、でも行っとるな。でもね、封鎖しとるもんな、あそこ。はい。まああれじゃない。極力回避みたいな。そうですね、絶対暴走運転の回避ですね。でも減っとることないですか。全然バス停の方も人いなくなって。あ、向こう側にいるね。あ、そうなんですか。あ、まだいますね、結構。JR 岡山駅前の桃太郎大通りに来てます。まあこの辺からね、人通りがね多くなってくる場所なんですけど、やはり毎年毎年ね、ここはかなりのね交通量なんですけども、まあ、毎年のようにこの警備の方でね、警察の方が、検問している様子ですね。もう毎年本当にこんな感じで、白バイの隊員の方から、まあ、普通に覆面パとか、まあ、いろいろねこちらの方で交通整理、されている、状態になっています。お、来ました。これが岡山ハロウィンの現場でございます。岡山駅東口の、広場に来てます。毎年恒例のハロウィンなんですけど、まあ、今年もねかなりの人が、昨年よりねかなり人が、増えてますね。やはりコロナが落ち着いてきてからの、状況かなと思います。で、まあ、ここはの目の前が通路側なんですけど、その先の桃太郎像があるところにもねすごい人が、集まって、ね、その外側をね警察の方が警備されているという、状態でございます。今日はハロウィンの日ですよね、はい、毎年来られるんですか。あ、行きますね、はい、もちろん。あ、そうです。今日何時頃から来られてます。7時ぐらいです。あ、7時ぐらいから。もう7時ぐらいに来たらもう人もたくさんいました。いましたね。あ、そうですか。もう今もかなりの、ね、人でびっくりしてるんですけど、今日何時頃までおられるんですか。そうです、終電には帰ろうかなと。あ、なるほど、そうですよね。僕初めてです。あ、初めてですか。どうですか、初めて。人多いなと思います。そうね。あの、何時頃から来られたんですか。5時ぐらい。5時ぐらいから。
7時ぐらいから、7時からね、もう7時になったらやっぱり人はかなりいました。7時、そうですね、だから6時ぐらいから結構いた、5時とか。何時頃まで今日はおられる感じですか？今日終電まで。あ、終電までで。あ、やっぱあるね。あ、学校とかお仕事とか、はい、はい、ありがとうございます。標識が揺れてるな。YouTube、Instagram 始めました。お得な情報、プレゼント企画はこちらから、フォローよろしくお願いします。この動画をいいと思ったらグッドボタン、悪いと思ってもグッドボタン、チャンネル登録もよろしく。皆さん、ご視聴ありがとうございます。今回ご紹介するのは裏版スピチューブですね。こちら編集してない動画や上げにくい動画はこちらでアップしておりますので、ぜひ検索してみてください。裏版スピチューブで出てきます。ぜひよろしくお願いします。